こんにちはー、ケーキでーす。今日も妖怪プニプニを始めていきます。イエーイ、ウー。はい、ここからですね。9番来ました。なんだこの人。塗り壁ですね。ヒント。スコアタックで倒した敵は友達にならないんですよ。でもそれは知ってますよ。当たり前ですよ。死んでもらったらみんなやっちゃいますからね。うわぁ、無理かみしたりだ。よいしょ。これね、闇鏡をね、ガチャで当たったので使ってるんですよね、今。よいしょ。よいしょ、オッケー。よいしょ。ジバニャンね。ジバニャンフランス。まだ終わんない。よいしょ。おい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 。よっしゃー。おにぎり。よいしょ。よいしょ。おにぎりじゃないですか。おにぎりじゃない。よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい。はい。すごいですね。はい。はい。よし、来た。真っ暗ワールド来ました。来たー。来ました。来ました。アゲンスにかけ。行きました。はい。刀はまだ早いけん。来ます。大人のだ。リュウくんです。えい。早いけんこい。フィニッシュ来ました。これだー。イェーイ。お、人玉もらいました。おー、レベルアップしたー。お前に勝つの無理。友達になれ。無理壁。友達となった。イェーイ。はい。隠しルート解放。ジバニャンを使う隠されたルートが解放された。何これ。隠しステージへ行けるようになりましたね。隠しステージは何か条件を果たすと行けるようになります。しかし、ステージの敵は強いので倒せなかったら後にしましょう。今日、マネーもらってますね。100円、ユー。よし、次行きましょう。はい。ノーガッパ来ましたね、ノーガッパ。火と同じ妖怪プリンをつなげるとでっかくなりますよ。そう、最初になりましたね、これ。来ました。スタートです。来ましたね。
いい始まり方ですよ。あ、間違えちゃいましたね。よいしょよいしょ。おーいと、まあいいですね。まあ、こういきますね。こういきますね。はい、ですね。ほい。リュウ君フラーム。はい。それ。よし、オッケー。カトラマだ平均。よっしゃい。いやいらっしゃい。よっしゃい。はい、オッケー。はい。オッケー。いいぞ。おいしょ。おい、来ましたー。マクラワールド来ます。ダダダダーン。来ました。なんかでかいっすわね。おーい。よっしゃ、オッケー。行くぜ、どんどん。今来ます。はい、よっしゃ、行きましょう。はい、リュウ君も行きましょう。はい、リュウ君と、はい、オッケー。はい、ここ行きましょう。はい。はい、でかくなりました。はい、フィニッシュで終わっちゃいましたね。クリアしましたー。CC まで来ましたね。はい、お見事。消えます。アイコン、稲穂がもらえた。はい、わかりました。稲穂ですね。これ。妖怪の技レベルが上がりましたね。同じ妖怪と再び友達になると技レベルがアップするのです。技レベルがアップするとパズルが断念有利になるので、積極的に同じ妖怪と友達になりましょう。アイテムの必殺秘伝書でも技レベルは上げられますよ。必殺秘伝書は妖怪ガシャなどで入手できるのです。ほう。確か、なんかメニューいますね。妖怪大辞典です。なんか妖怪大辞典ですね。なんだろう。友達になった妖怪は、この妖怪大辞典に登録されます。中には封印ページもあるので、封印を解くと何かが起こるかもしれませんよ。はい、行ってみましょう。このページは、他の雰囲気がしますね。レジェンドとか的な何かが封印されているのですよ。封印を解く鍵は、6匹の妖怪です。6か所をタップして、妖怪を確認しましょう。ほう、確認できるのこれ。何これ、いっぱいあるやついいじゃない？もう終わりなのこれ。バック。これはね、運河鏡。多分。セミマル。何これ。わかんないかいよ。これ何をもらえるのかな？ダメだね。検索。ダメか。行きましたね。次。メラメライオンね。何これ、くしゃむしゃ？何これ、藤の山。逆上王ってこれ、A ランクだよ。扱う S ランクだし。キュンタローズ、何これ。死神鳥。何これ。メテモノクール。極道。何これ。わかんない。三髄の犬。晴れ男。なんだこれ。どんだけあるのこれ。まあ、こういうことです。はい。まあ、やりましょう。
最後でしょ。そうね。次で最後です。次は何でしょう。おーセミ丸さっきね、セミ丸があれば、何かが、なんか封印を解かれるんです。欲しいです。ヒント。敵は一定時間経つと攻撃してくるので気をつけるのでウィーズ。ウィーズですね。ウィーズですね。やーいたたたたんかわいいね。かわいい、かわいいお葬式。お葬式なんですよ。はい。おい。おい。ほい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 。ほほー。ほい。よっしゃ。なんかやべえぜ。獅子丸やばい。よーっ。今日もどんどん行くぜ。今日は行くぞ、どんどん。よいしょ、よいしょよいしょ、よいしょ、うれせい。まだ早いけんくんですかね。はい、来ますね。なんか変なピッチになってきましたね。ジバニャンさんですね。これは真っ暗のワールド。ウーー来たでかー。いよい。今来ます。ルカキーワールド回復しました。ジバニャンの最後お願いします。炸裂リトキーフィニッシュ来ましたね。強いですね。おー、もらったー。やったー。よいしょよいしょ。人玉もらいましたね。おー、もうすごい。獅子丸がどんどん行くわ。セミ丸と友達になる。おー、セミ丸来ましたね。これはね、登録されます。封印されましたね。今回はこの辺で終わります。今日も見てくれてありがとうございました。また見てね。バイバーイ。